はい、ここにいろんな竿が並んでます。まあ、見た目的にも、太かったり細かったりします。で、こういったふうに竿には表記 5-500TP、 まあ、これはメーカーや、種類によってさまざまあるんですけども、大体分かるのがこれ5号ですね。竿の硬さ5号相当で、長さが5メーターというような感じですね。で、他の竿を見てみましょう。こちらは、485、ちょっとこれ特殊なんですけども、これはちょっとこのズームタイプで485、この時点に竿を縮めてもらえば4メーター85センチですよ。で、伸ばしてもらったらこの竿は5メーター20センチになりますよというようなズーム機能を持った竿になります。これはまあ、非常に高級な竿なんで、これはちょっとあるんですけども、一般的な竿で言えばこちらもそうですね。3号の53、これはもう台湾の表記なんですけども、3号の 5.3 メートルですね。まあ、他の竿でいうとこちら 1T の 1.7 48の53、この竿は 1.75 ですよ。4メーター80と 5.3 メートルの2つが選べますよ。こちらも一緒です。こちら閉じた状態は 4.8 メーター、伸ばした状態で 5.3 メーターの長さができますよというようなズーム機能ですね。風が強い時、竿を持ってて重たいな、もうちょっと磯が低いんで、長い竿をちょっと使いにくいなというか、これ短くして、使ってもらえば取り回しもいいですし、ただ大きい魚が来て足元潜られそうな、ちょっと竿を伸ばさないとちょっと切られるなという時はこう伸ばしてやり取りするというようなこの機能がついたのがこのズーム機能ですね。これはもうシマノとダイワどちらにもあります。で、一般的に、グレなんかで行く場合はこのゴース大体太くても 1.5 号まであったら十分できます。で、夜釣りですね。夜釣りで、イサギを釣る場合はこの 1.75 号から大体2号前後あれば、十分対応できます。で、コロダイなんですけども、防波堤周りで、や磯で、比較的まあ小さいサイズ、40センチから50センチぐらいでしたら、この 1.75 号から 2.5 号、2号ぐらいまでで十分、対応できます。で、逆に、もう本当に大きな60センチ級、70センチ級のコロダイを釣るんであれば、この3号から、この上の5号ですね。5号が一番多分上物のこの竿で一番太いので、ここら辺までこれ持ってればもうすべてどんな魚でも、やり取りできますね。サメでも釣れます。まあ、こんな感じで、コースを使い分けて竿を選んでください。